2022年12月，一场生活工艺的展览在杭州、北京陆续举办，呈现手做的陶瓷器、漆器、金属、玻璃器物。策划者是日本生活工艺的代表人物三谷龙二。外出制限の中で何ができるかってことを考えたと思うんですよね。家にいる方が多くなったんで、器の需要がある面ではこう増えた面もあると思うんです。为了这场展览，他花了几个月时间，寻访了12位日本各个领域的工艺作者或古道具店主的作品收藏，包括安藤雅信、石和美、内田刚一、坂田和实等等对于国内爱好者来说耳熟能详的名字。三谷龙二说，这次想把自己觉得好的东西集中地展现出来。手の応答というテーマは山本良平さんのアルコールランプ磁器であえて作ったということですね。現代の中で例えば中国茶なんかの作品を作るようなことでアルコールランプがあるといいなというふうに山本さんはおそらく思ったと思うんですよね。そういう古いところにすごく追求するように目を向けながらね、でもね、その時にはなかったもの、アルコールランプはなかったんですよね。そういうことってやっぱり生活工芸の姿勢の一つだと思います。漆というのは赤と黒っていうね、僕たちの今の生活を考えると洋食を食べる機会も多いので、白い食器が欲しいなってずっと思っていたわけですよね。今回今出してるやつは白い漆、くるみの木を使ってやるんです。漆の現代的な解釈という一つかもしれませんけども、生活工艺起源于1990年代，正是日本泡沫经济崩塌的时候。此前，人们习惯了高消费的生活。でもね、その経済的にこう落ち込んでいくような時に、もうちょっと地に足がついた生活しないといけないなっていうのはなんとなくみんなが思って、家の中でご飯を食べるみたいなね、そういった風なことがこう広がっていく器ってものがね。それだけじゃなくて、近代のその大量生産大量消費というね、地球環境の汚染とか環境破壊とかっていうことの問題がね、ただ何でも消費すればいいんじゃないかっていうことをね、その有限な社会の中でどうやって生きようかったと思うんですよね。90年代，三谷龙二开始自己手做器物，刚开始并不受欢迎，2000年以后才逐渐被市场接受。在他看来，对于工艺作者来说，与其去追求金钱数字，不如脚踏实地，靠自己的手艺吃饭。なんか毎日毎日生活していて、自分が欲しいと思うものを作るっていうことが多くて、一番長いのはやっぱりそのカトラリーとバターケースでしょうね。家なんかにあったやつはだいたいプラスチックのバターケースだったんですね。なんかその油で曇ってね、それをなんかもう少し気持ちのいいものにしたいなと思って木のバターケースを作ったんですね。で、その社会の中ではなんとなくみんなが嫌だなと思っていたけど、しょうがないかみたいな感じでこう流していたことがおそらく自分たちの作るもののヒントになっていると思うんですよね。中国茶の道具なんかも作りますけども、中国茶っていうのはあんまりその道具っていうのは日本のお茶みたいな感じで厳格に決まってなかったんで、そういう意味ではある程度自由度があるのでいろいろ作れるんですよね。インターネットみたいな情報が周りを飛び交って仮想現実的なものがあったりして、人間的なものどっかで抑圧されてる気もするんですよね。本来はね、人間ってそんなに簡単に変わりにくいもんだから、手で物を作っていくとか、その家族で暮らすとか、人間の基本的なスタイルみたいなものは大きくは変わってない。